こんばんは。今日もね、マイナス7度の中、お送りしたいと思います。今日は、何食おうかなと思った時に、これが一番そそられたんですよね。見て。めっちゃうまそうやない？ラージャオン担々麺。寒いからさ、辛いラーメン。最高じゃない？寒い中で。肉とかほうれん草入ったから、肉焼いて、ほうれん草も茹でて作っていこうかなって思います。寒い中食べるラーメンがね、まずね、最高なんよね。そこに辛いのって言ったらもう最高やない。よし、乾杯してっけー。ういー、乾杯。よし、込めたか。うちのメスティンはね、結構上下関係厳しいんですよね。こいつが、一番、新入り。1ヶ月くらい前に買ったんだけど。で、こいつが中堅。中堅なんよ。こいつが1軍。ずっと俺の飯を支えてくれてる。ここにね、わかるかな、この、へこんでるんよね。こいつで米炊くとうまい。やっぱね、新人で米炊くとね、ちょっと違うんだよな。新人に米は任せらんない。ちょっとでいいよね、全然。だって、ラーメン食うの、ちょっとでいいやん。よし。わい。よし、どこい。じゃあ、肉炒めてっか。いいね。違う。この銃を聞かせたかっただけなんよ。塩コショウ少々。塩よし。ああ、米炊け俺。米を炊いていないだと。炊きてくじゃないけど、やっぱね、米のね、炊く量が少ないときは。結構弱火目で炊かないとね、うまく炊けない。ほうれん草は君さ。お、凍ってるメスティン。ほうれん草を茹でて。よし。わあ、いいね。腹減った。腹減った。おぉ、カップヌードル。めっちゃ流行んなかった。なんか懐かしくない？醤油と、白だし。醤油白だし。で、ラー油ぶち込んだきゃ、なんとかなるくね。今から俺辛いラーメン食べんの、最高じゃない？もうよだれ出てきた。ドンドンドン。いやー、うわー、うまそう。ちょっとこれはうまそう。めっちゃよだれ垂れてくるもん。米いいね。いいよ。ここで秘伝のひと混ぜ。よし。ああ、うわあ、ごま油ないかな、ごま油。ごま油ね、寒すぎるとね、なんか、片栗粉入れたみたくなるんだよ。デロン。うわあ、なんだこれ。これとご飯だけでいけるぞ。ほら、じゃーん。あ、カレーいいね。めちゃめちゃうまっ。わ、辛っ。うまっ。ああ、これ明日あれやね、ケツ板やね、できた。いやー、いいよ。マジうめえこれ。
よし、一旦置いといて。1個目入ったじゃん。ああ、絶対米炊けた。よし、いいね、完璧、オッケー、よし、どうなってる、どうなってる、なぬ、あ、やべ、積んだ、積みましたかもしれん、これは焦げたっちゅうか、張り付いてしまうな、なぁね、もういいんじゃないのって、これで平和だ、よし、よし、ほうれん草茹でるか、これさ、見て、見て、しばれほうれん草って言うんだって。まあ、寒い地域のほうれん草なんだって。普通のほうれん草より栄養価高いんだ。おお、うまそうだこれは。じゃーん。見えないね。うわー、見て。担々麺。いやいやいや。これはよーし、いいね、いいよ、ほうれん草、ほうれん草全然見えないやん。ほうれん草を添えて、なんか変な粉入れて、うわー、よだれ垂れてくる、ティラティラ、よっしゃー、できたん、いいね、うわ、うまそう、うわ、やば、これ、よし、食ってきます、おい、最高じゃん、いただきます、うわ、じゃあ、いただきます、なんだこれは。いやいや、ちょっとこれはね、いや、やっぱ寒い中でね、食うラーメンはうまいのに、さらにこう
辛いっちゅうのがね、もう。うん、まこれ、これめちゃめちゃうまい。ごめんなさい、熱辛い。ほうれん草とか絶対うまいじゃん。うまっ、マイナス7度8度の中ラーメン食ってる人なかなかいないよ。あ、これさ、ホアジャオかな。そうだ、ホアジャオ。やっぱホアジャオ入ってるさ、中華系って俺間違いないよな。辛いぞ。いや、ご飯炊いてよかった。マジいいね。いや、担々麺ってやっぱいいね。うん。担々麺はやっぱ最高ですわ。もしかしたら辛いのってさ、お腹減んないかな。なんか無限に、いや無限は言い過ぎだな。なんかうまい、ずっとうまい。お腹痛い、お腹痛い。早くね。お腹痛いよ。いいよ。明日、干からケツが出るぜ。